今回ご紹介するのはフェラーリ 812GTS です。外装色はベルデブリティッシュレーシングが採用されており、深みのある緑色がその威厳を際立たせ、見る者の心を引きつけます。内装には希少なヘリテージマホガニーレザーが贅沢におごられ、ぬくもりと風格ある極上の空間を創出します。JBL サウンドシステムも備わり、臨場感あふれる音響で包み込みます。フロントサスペンションリフターにより、日常使いの快適性も考慮されています。足元には20インチマットブラックタンゾーレーシングホイールが装着され、その精悍な表情で力強い存在感を主張します。この 812GTS は、洗練されたデザインと卓越した性能が融合した、日常に非凡な感動をもたらす一台となるでしょう。